どうも文人です。今日はこの雄大な大自然の中で動画撮影したんですけど、もうちょっとひどい目に遭いました。これ見てくださいよ。これもう何これ、すごっ、めっちゃキモいんだけど、チクチクいっぱいついちゃって、これその野原に入るとこの種がいっぱいついちゃうんだよ、これもう。というわけで皆さんもこの種くっつかないように気をつけなくてもあんまりいいみたい。あんまりこれただ取るのめんどくさいだけであんま害がないから。それじゃあ